お疲れちゃんです。だってですね、今回はですね、6200到達ということで、今グローバル26位で、まあまあまあ6200到達しましたっていうことで、まあこちらのデッキですね、まあ三重子なんですけど、まあ神器、三種の神器って言われる、まあ、神器っぽい形をした、まあ三重子でございますということで、まあリプレイ解説の方ですね、していこうかなと思います。はい、で、とりあえずリプレイなんですけど、最後が、おとといまず、枯渇三重子で6100いった動画を出したんですけど、その時も61リーチで、この、読み方わかんないですけど、10みたいな、なんちゃら6みたいな、ちょっと当たって、まあ、最後勝ってみたいな感じで、今回も、まさかの同じ人というわけで、まあ、こちらの神器のリプと、また、これまた、びっくりなんですけど、6-1、まあ、グローバル今、100位ぐらいかな。で、ロイジャイがいて、まあ、めちゃくちゃびっくりした、まあ、リップで、これはでもなんか、そんな相性悪くなかったらいいかな。ただ、枯渇三子、この方めっちゃ上手い方で、前回枯渇三子対決で負けましたね。で、まあ、ペッカー5、ザップこれかな。これがいいかな。ペッカと、三子ミラー対決と、まあ、神器かな。はい、って感じで、またこの辺もやりつつなんですけども、リプレイがないですね。はいはいはい。っていう感じで、で、このロイジャイ、強いのかなと思って使ったんですけど、全然強くなかったです。全然強くない。いや、僕の使い方が悪いんかもしれないんですけど、もうグラチャで2勝とかで終わって、あれってなりました。ということで、まあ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 、リプレイですね。はい、早速、見ていきたいなと思います。ということで、まあ、最初はペッカで、いいかな。はいはいはい。で、これマジでなんか、周りが強いというか、三重子出さなくても、余裕で勝てるデッキになってます。はい、ということで、とりあえず最初は、まあ、アイスゴレ出して、まあ、ザッピーセパしてみたいな感じなんですけど、相手がもうここだけスペックしてきたんで、この瞬間に逆サイに、ゴーストで、まあ、攻めると。で、ゴーストを使わして、で、これまあ、ザッピーセパですね。で、この1体で、まあ、ゴーストは十分ですね、防衛。ザッピー1体。で、ここのザッピー2体に、相手が5打ってくれたんで、もうこれは美味しいですね。で、言ったらこれが狙いまでもあるんですけど、でここはもう三重子固めて防衛して、まあ、1体は処理されるんですけど、まあ、2体残る。で、これにもう工場ガバつけて、もうこれで勝ちみたいな。で、ここでザップを打ってあげることによって、ザッピーの攻撃が一発打たれないんで、小城ババの突進が入って、まあまあまあ1000ぐらい削りますね。はい、で、ちょうどここでエリクサーポンプ回ってきてるんで、またエリクサーポンプ置きます。みたいな感じを繰り返していくと、まあ、なかなかいい感じに立ち回れるかなと思いますね。でとりあえずエリクサーポンプ置きます。で、これ、端前からゴースト来るんで、まあ、ここは、ランバかな。で、受けてあげて、で、ここは、ユニット足すのかな足さない。足さない。あー、ここで逆サイですね。はいはいはい。逆サイに攻めて、相手がこれは防衛できないと。あー、エレキですね。はいはいはい。で、ホバリングは、しっかりアイスゴレで受けて、で、まあ、今のところでも、言うてダメージリードは取ってるんですけど、まあ、ワンチャン怖いですね、後半が。で、またエリクサーポンプ置いて、って感じですね。はい。置いて、で、相手が、後ろからでザッピーセパ。で、まあ、自分も、とりあえずザッピーセパレートしておけばなんとかなります。ザッピーセパで、あと、ゴーストランバーで、もう防衛できちゃうんで、で、こう、小女ババはちょっとミスっちゃってるんですけど、まあまあまあ、他のユニットが、強いんでね、枯渇三重子だと、もう防衛ユニットがガゴムレとギャングしかなくて、結構しんどいんですけど、これザッピーにゴーストにランバーがすごい強いんで、もうダメージ受けたんですけど、まあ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 、なんとかなんとかなんとかですね。で、ここでもう三重子固め出しかな固め出しして、まあ防衛しつつ、多分これは敗北で溶かされるかな。で、その瞬間にちゃんとしっかり逆サイにも、振ってですね。ですけど、あれなんですよね。もうやばい。とりあえずやばかったんですけど、
相手が勝ちに来てくれたんですよね。だからそれでなんとか最後フルブッパで持っていった感じで、こっからっすかね、ここかな、ここじゃないな、ここっす、ここで相手がめっちゃ勝ちに、もう勝ちに来たんですよ。だからもう全力で守って、全力で守ってこの溜まったユニット生かして、もう全部全ユニでカウンターですね。このザップって相手がもうコストないって思ったし、あともう360でやばいと思ってたんで、もうここは端前から出すだけロワイヤルで、最後はザッピーとゴーストで、よいしょ。まあまあまあ、三重士1回しか出してね、2回とか、2回とかしか出してないんですけど、まあ結局、周りが強えなという感じですね。はい、で、これはまあ、枯渇三重士ですね、相手が。で、まあ、枯渇三重士って多分これ、相性がいいと思うんですね。普通にも相性がいいと思うんで、まあまあまあ、そこは見ていけば分かるかなと思います。というか、まあ、とりあえずエリポンはまあ、あったら置きますよね。で、このシングルで攻められて、ここでザップが手に札にあれば、このガゴムで今ザップでパーン飛ばせたんですけど、ザップがもう一枚後で、まあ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 、まあ、やったなと。なって、まあ、1個落とされて、エリポンも壊されて、もう、正直まあ負けだと思いましたね。負けだと思ったんですけど、まあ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 。最後まで諦めずにですね。はい。で、まあ、アドは、まあ、ほぼ一緒。で、タワー1個おられ、なんですけど、まあ、こっからですね。三重士はワンチャンがあるんで。はい。で、まあ、とりあえず、まあ、エリポンを置かないと始まらないんで、まあ、エリポンからですね。はいはいはい。で、相手は、この三重士のザッピーだったり、まあ、ゴーストが結構しんどいわけで、まあ言ったら固めてしまえばゴリ押し対決、同サイドのゴリ押し対決になったら多分勝てると思うんですよ。こっちがランバーもあってレイジがかかるんで、で固めたら勝ちで、相手がこう三重士を 2-1 でセパレートしてくれたんで、これが美味しかったですね。でこうしっかり固めて、ここでまあしっかりターゲット取ります。で、ここなんですけど、あ、ここじゃないな、ここもうちょいとする、ここで先にゴーストを出してからアイスブローを出すと、このタイミングで三重士2体がアイスゴーレもターゲット取って、ゴーストが先に三重士処理してくれるんで、結構いい感じになって、まあガゴムに来て、はい、ザップ打ちます。で、まあ追いつきましたね。はいはいはい。でまあ、今のは相手が三重士を 2-1 でセパレートしてくれたのがまあラッキーみたいなところではありますね。でまあもう一回エレクサポンプで、こうなった時にあれなんですよね、こうなった時に三重士を 2-1 とかでセパレートする人もいるかもしれないですけど、これ 2-1 でセパレートすると基本負けます。負けますというか僕はしないんですけど、この時は毎回自分のタワーが残ってる側に3体も固め出しします。で、なんでかっていうと、もし相手が同じように、まあ右サイドですね、僕から見て、右サイドに三重士を3体合わせてきてくれたら、三重士同じように進んだら、相手の三重士を相手側で僕は、相手陣地側で僕はそのアイゴレゴーストだってランバーを出して、相手の三重士を直接処理することができるんで、そうなったら僕の三重士が残って一気に攻めれちゃうんで、こうなった時は自分の陣地側に三重士を出して、こっち側に三重士を出させたいんですよね、相手に。ですけど、まあ、それを分かってるんで、この方も逆サイドに合わせてたんですけど、もうこれは先に攻めたもん勝ちだったんで、もう小序馬場でこの三重士を、まあ、急がせて、押して、もう先に降りに行きますね。でもフルブッパで、あとはユニットを出して、防衛一応最後して、まあ、このままフィニッシュって感じで、まあまあまあ、ただのゴリ押しやんけ、と思われるかもしれないですけど、まあ、その通りかなと。はい。ということで、まあ、ラストですね。オロロイジャイは、まあ、三重士ポイズンに基本相性いいんで、まあまあまあ、なしで。はい。ということで、神器ですね。マジアチャ神器。で、まあ、これも昨日、一昨日かな、やったんで、まあ、また神器かと思いつつ、とりあえずアイスゴレ出して、エリポン置くかな。エリポン多分、置かないな。置かないっすね。エリポンここで置いちゃうと、この瞬間にもし小ジョババとかあったら、小ジョババ
ザッピーのランバーみたいな一気にユニットつけられて一個落とされちゃうんで、一回待って相手が決意ドルしてきて美味しいってなったんで、ここでエリポンいて、でここの防衛がのゴーストとランバーがめちゃくちゃ強くて、あとザッピーもすごい優秀で、このザッピーが小嬢ババの突進を止めて、あと他のユニットも止めつつみたいなすごい役割してて、これでもアド取れてはないんですけど、まあまあまあなんとか守れましたね。でダメージはちょっと入ってっていう感じ で今のザップは、まあ、このアイゴレが一発殴るため編ではないんですけど、まあ、エリクサポンプの回しですね。手札にエリポン回しでエリポン置きたいんですけど、ここで置いちゃうとまた同じように攻められて落とされちゃうんで、まあ、陣技に対陣技とかは結構エリポン置かないっていうのがすごい重要かなと思います。まあ、言うて置くんですけどね、なんだかんだ多分自分とりあえず後ろから流して、でここのマジアちゃんには相手が何もつけてこなかったな。でここでエリポンかな、いや置かない、まだ置かない、まだ置かない置いちゃうと多分やられちゃうっていうのが自分の中にもあったのかな。はい、でここでまあとりあえず三重子ですね。ここはもう5を打たせる打たせる三重子で、でこうなってしまえば今相手はファイアボール使ったんでエリクサーポンプ置けばいいんですけど、逆にエリクサーポンプここで置いてしまうとその瞬間に一気に攻められて1個落とされちゃうっていうのがあって、ですね、相手も今多分僕エリクサーポンプ置くっていうのを読みからの工場ババゴースト、何にも置いてたら結構やばかったんですけど、まあ、置かずになんとかなんとか良かったです。ここで置くかな、置かないのかな、さてはさては置かないですね。ここで逆サイに振りつつ、まあ左右にはいはいはいユニットを振らせて、ここで後ろから三重子セットですね。これアイスゴレでゴースト釣って、まあ、こちら側の突進は入るんですけど、しっかりマジアジャのあれが入らないようにランバー横に出して、まあ、しっかりゴーストも出して、で今の小嬢ババの突進が入ってて左側が地味に削れているっていう感じですね。なんでエリクサーポンプを初めに置きましたけど、その後とかも置いてないですし、初手とかもあんまり初手なかったのか、あの置くタイミングがめちゃくちゃ大事ですね。ここでしっかり逆サイを攻めることによって相手が攻めきれないっていうのがあります。でもう最後はこのままバーバリアンが入って、よいしょ、めちゃくちゃ言って意味わかんないかもしれないですけど、とりあえず陣切りに対しては、まあ、エクサポップ置かない方がいいっていうのはあると思います、ね、置いてしまったらその瞬間に攻められて結局防衛できずに終わっちゃうんで、初手エリポンあったとしてもここで今置いていいのかっていうのをすごい考えてやるのもいいかなと思います。ということでですね、今回は、まあ、6000人到達ということで、まあ、三重子リプ解説でした。はい、ということで終わります。よければチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではバイバイ。